釧路市内、大粒の雨が降り続いています。風も非常に強くてですね、店の前の旗が大きく揺れているのが分かります。道内は各地で大荒れの天気となっていて、午前11時までの24時間降水量は北斗市で100.5ミリなどとなっています。悪天候の影響で JR は特急16本など昨日から運休が決まっていたものを合わせて83本が運休となっています。仕方がないですよね。天気はこればっかりは仕方がないですし、新千歳行って実家は福岡なんでそっちに帰ろうと思ったんですけど、ちょっと難しそうですかね。また太平洋側を中心に風も強く、襟裳岬では午前11時までの最大瞬間風速で観測開始以来最も強い 49.1 メートルを観測しました。強い雨や風は夜まで続く見込みで、暴風や高波などに警戒が必要です。